番多いのがやはり瓦の割れですね。それから瓦のズレですね。瓦っていうのは一枚一枚重なっておりますので、ズレが発生して下地が見えてくるような形になると、これもお守りします。でもう一つ、屋根の形が複雑になりますと谷間ができてきます。その谷間には瓦ではなくて銅板が入れてあることがよくあります。でその銅の板が雨の雫のせいで穴が開くことがあるんですよね。そうするとあっという間に大量の水が家の中に入ってくるということが起こりますので、この3つ三大雨漏りと言っていいでしょうかね。